はい、こんばんは、島津です。2ダークね、前回続きからです。ちょっとね、難易度が上がってます。あ、ちなみにもう上の子供、助けました。 ついでに。この地球儀は何も関係ないか。で、ここのにね、重要な何かがあるので行きたいんだけど、こいつがね、いるから、ちょっと辛いんですよね。どう闇討ちしようか今考えてるんですけど。見つかった。逃げろ。暗闇に、とりあえず暗闇に入ればどうにかなる。お願い、気づかないで。よしよし。あ、いた。ダメだったか。日本と攻撃力が高いからね。ヒット&ウェイで逃げれば。こう後ろから切りたいんだけど。あ、ダメだ。まあ、闇討ち何回かしてれば、やつは倒せるでしょう。あ、来た来た来た。よしよし、チャンスチャンス。あ、いた。ラッキー。これは？アメちゃん。お、ここだよ！だと思った？ごめん、だと思ったの。だと思ったわ。あ、なんか怪しいな、穴開いてんなって。だけど、ついつい入りたくなる。よし、いい感じに絡まってますね。気をつけないとな。これ何の写真？かわいい少女の肖像画だ。気をつけろ。やべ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 。やばいやばい。いけるか、これ。あ、ダメだ。ヒット&ウェイ方式でいけばどうにかなる。あ、いた。ダメだ。はあ、はあ、もう安んとこでバレたわ、足音が。よしよし、チャンスチャンス。とりあえずこれを後ろに、どんくらい後ろまで下げた方がいいのかな。落ちるからな、下手したら。あ、よかった、セーフセーフセーフ。ふう。ここには、あれ、これどうなんだろう。ん、何を表してんのかわかんねえな。ちょっと、あれがわかんないね。この裏に何かあるかと思ったんだけど、特にないし。で、あいつが行ったら、OK。こいつ強い。ここは、食堂の鍵かな、さっきの。鍵が合わない。地下室、1階の鍵。あ、1階の鍵だ。そんな手に入れてたの？ OK、ドアの鍵。寝るのは弱虫だ。寝たくなーい。あれ何？寝るもんか。おい、お前こっちへ来い。じいさん、寝かせ番だ。それじいさんなの？そこにいるの。ほら、横の鍵を持ってやることをやってこい。さもないと。分かったよ。乱暴はよせって。後で上に行ってお休みのキスをしてくる。
なんかまともな人もいるね、この中。クラハ。ハンス・ボーヤ、お前の番だ。何が起きてんの？クラハ、クラハ。あれ誰？じいさん？じいさんっぽいね。やべ、雲が出てきた。やばい。粗大ゴミか。ここ開くかね。開かない。牢屋の鍵がないとダメっぽいね。これなんだろう。このドアの鍵を持っていない。あ、2人、3人いるね。これはバールで開けられないか。ここをちょっと開くか、試そう。開かない。2つともダメだね。あ、電池ね。ダメか、通れない。お、長手に入れた。切り取られたページ。ステージ5から最終ステージまでのトレーニング期間を延長せざるを得ない。子供たちは警告なしに凶暴化し、痛みを感じない必要がある。サイモンの異常行動について詳しく調べなければならない。8年間のトレーニングを経てなお引っ張りたくと泣いてしまう。サイモン、あの最後の子かね。ここね、入りたいんだけど。あの事故以来教授は一層わがままになった。さあどこをつけるかね。あれほどの人物が車椅子に傷つけではさぞかし辛いだろう。え、ハンスが死んだ。ハンス、ハンス、お前の餌だ。なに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 、いて、待て待て待て、いつ来たこいつ。どっから来た。え、あ、お前らどっから来た。いつの間に。びっくりしたわ。寝るのは弱虫だ。キーパーソンだね。やばいやばい。つらいな。おら、これはベレッタ。あ、ベレッタだ。ベレッタゲット。弾かな、違う。鍵はひとまずここに置いておこう。代わりをやりたがるやつなんていないし。お、ベレッタの弾が補充しておこうか。どんどんいい感じで銃が見つかっていきますね。あれ、あ、はいはい。リロード。よし、とりあえず銃があれば怖くない。ああ、まだいるか。うわ、痛いよ。うわうわ、お願いやめて。お、拷問してる、拷問。ちょっと待って、拷問しちゃダメだって。うぎゃー、小豚をスライスしてるみてえだ。ちょっと待って、死ぬ死ぬ死ぬ、あの子死んだ。
クソ間に合わんかったか。もちろんお前は悪くない。あ、やべ、く、何の音だ。ここで待っていろ、俺が見てくる。クソマジか。やばいやばい。よし、一人にはターゲッティングされた。あ、いた。相手は素手だ。よし、軽くビビってんな。俺が見てくる。いや、もう死んでるよその人。オッケー、クリティカル。牢屋の鍵を手に入れた。すまんな、子供一人助けられんかったわ。いやー、よかった、相手が素手で。死んでたよ、素手じゃなかったら。牢屋の鍵ゲットだぜ。いろいろあるね。別の方法で開けられる。こっちか。よーし、電池。じゃあリロードしとこうか。あれ、2階への鍵。ごめんな、助けられんかった、許してくれ。じゃあ2階に向かおうか。難しい。装備していざレッツだゴー。うわー、あれ、これ息子と娘じゃないけ。あいつら父さんの家で兄さんが送ったメモを見つけたって。で、クラハはなんて。クラハって何のことだろう。あ、クラハか。はいはいはい。あ、教授だね。くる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 。いやー、息子たちはやれねえわ。これあれだね。このエリアの証拠はすべて集めた。あ、一人の老人の巧妙な目が目にさらされる。制服姿の子供たち、手前に見えるのはスミスの子供たちである。あ、二人だね、さらわれた。ガンタンつけてることが誰だろう。あとは子供たちを救出して終わりか。ここは怖いな。あ、監視カメラ動いてるし。そう、 うちの息子たちをこんな目に遭わせて。敵見つかった。やばいやばい。あれ、クラハじゃない。早起き囚人たちを、外の世界を。それって映画のセリフですよね。知ってるのか。いや、まさか、若すぎる。父がビデオを持っていて話してるね。なんか キャンディーはどうかね。甘酸っぱいのがあるぞ。
ミント味しか食べないの。あら、教授をひっくり返したね。じゃあ教授、お前の命もここまでだな。いただこうか。お命ちょうだい。ついにここまでやってきたか。ははは、覚えているかな。教授のセルゲイ・クラハだ。あの頃はグルミウッド大学犯罪心理部で行動分析を教えていた。はい、大学の事件、あれは私の最初の弟子がやったことでね。ルイス・ノーマン。あ、ちょいと手に負えなくなった。それからサイレント・マウント・パークの湖でもあったぞ。サンドラ、マーティン、助けてくれ。めっちゃ声出すよ。お前、ふざけんなよ、こら。人の、お前、黙れ。死んだか。うるさかったな、こいつ。お前のせいでな、うちの家族が。大変なことになったんだ。よし。というわけで、教授は、すっ殺しました。めっちゃ、暴れたね。うんぎゃーって。ああ、これ、二人を眠らせる気だな、作戦か。はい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 。それとも安楽死させる気？わかんないけど、どっちかは。オッケー。あ、でもこれ毒ガス生成するためのもんだよね、確か。やったぞ、きっと一酸化炭素だ。7年前に僕らを見捨てた。違うぞ、探してたんだぞ、ずっと。警察辞めても目を覚ましてくれ、本当に。オッケーオッケーオッケー。スイッチはどれだ？これか。よし。誘い込んで、もうこの二人は怪物だ。親の手で始末するしかない。始末する言い方が悪い。親の手で攻めて。あら。ゴー！うわー、出た！バッドエンディングかね。すまんな、二人とも。ベリッタがあった。これ多分ね、殺さないグッドエンディングもあるんだと思うんだけど、今回ちょっとバッドエンディングを取らせていただきました。よし、これで子供たちは後救えば終わりだね。今出たね、あの7年前の光景が。これはここには特になんもないね。よし、帰ろうか。こいつらは倒した。開かないね、これ。いや、これ監視カメラか。ノーマンでしょこれ。どこから行くかね。子供たちを救おうか。
悲しい、ちょっと結末だが。ふぅ。さあ、行くよ。ついてきなさい。道は大丈夫。分かってる。悲しいな、本当に、この結果は。クラハだけでも閉じ込めることは可能だったのかね。ちょっとわかんないけど。あ、もう終わりだ。ゴーホームって出てる。まだ子供たちが囚われている。なるほど、子供たち全員別に助けなくてもいいんだ。あれだね、証拠さえ揃えば、子供たち全員助けなくていいんですね。今頃気づいたよ。今頃気づいたわ。ここエレベーターだよね。そうなのか。手に持ってドアを開けよう。これ食堂の鍵か。開いた。眠らせるためのキャンディーがたくさんあるね。やべやべやべ。でもここまで来たら別に銃撃ってもいいか。撃とうか。これいいよ。俺と勝負しよう。タフネスだな。あ、よし、3発で死んだ。どうだ、ざまあ見ろ。これ何？コンボだったのか。よし、残りの子供たちを助けましょう。なんかあっさりしてたね、意外と。敵が、ちょっと強かったから苦戦はしたけど。闇討ちしようか。眠たくなーい。セドリック。ほら、これを飲め。うえ。さあ、次はこっちだ。あ、やべ。おら。よし。さあ。残ってるね。うーん。ちょっと、これ眠らせよ。鎮静剤を。うえ。ちょっと待って、鎮静剤入りのを飲まして。怒ってる、怒ってる。うえ。よし。まあ、さすがついてこれないよな。鎮静剤だったら。もうほっといてよ。ほっとけるわけないだろう。さあ来るんだ。ダメだ。一人一人連れて行かないとダメみたいだね。じゃあここの子だけでも救出しようか。はい、どうにかね、3人目連れてきました。で、これで帰ろうか。もう取られてる子供はもう残っていない。目的は果たした。脱出だ。よし。お、警察が来た。パパママ、お友達のスミスが助けてくれたの。あ、はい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 。娘か。中には子供たちが大勢いる。あれは学校なんだ。子供たちを人殺しに育てるための。だよね。サンドラとマーティンもいた。俺は殺した。ちょっと待って、今なんて。逮捕しろ。礼は言ったそばから逮捕か。こっちの言い分も聞かずにか。またしくじっちまったなら今度こそ逃げられんぞ。私の娘を救ってもだ。何も知らない方がよかった。バッドエンドかな？
翌日グルミウッド個人の悪夢が警察によって暴かれ、スミス氏は我が子を殺した罪で逮捕された。なんてこった、バッドエンドこれ。子供たちを全員救出、あの子たちがね。何系、うん、一人殺されたもんね、だからだ。あー、なんちゅう終わり方だ。はい、ね、通ダク、これで完結みたいです。で、まさかの逮捕。でもさ、あの殺人鬼の集合写真に載ってたあのメガネの子は出てこなかったね。どこで出てきたのかね。もしかしたら出てきてたのかもしれない。ちょっとわかんないんだけど。あー、バッドエンドだ。もしかしたらグッドエンドもあるかもしれないんで、ちょっとね、あの、あ、調査をやり直すってあるわ。うん、ちょっと探ってみたいと思います。あの子たちを殺さんかったら、またちょっとハッピーエンドがあるのかもしれない。はい。それではね、少々お待ちください。はい、今度はね、証拠だけ集めて、教授も殺さないで、両親、子供たちも殺さない状態で脱出してみます。一回クリアしたからね、あの、結構楽でした。OK。これで出るとどうなるかね、エンディングは。ハッピーエンディングかね、グッドエンディングになるんですかね。じゃあ、はい。俺、この子助けた覚えがないんだけどね。今回で、あ、人助けてない気がするんだけど。サンドラとマーティンもだ。変わったね、大使が。あなたの子たちが、コロナと急いで突入よ。行け、突れ、突れ。よし、みんな行くぞ。子供たちが危険だ。救出する。行け。あの中を見たら血の毛が引くだろうが。あなたは大丈夫？あれは学校なんだ。子供たちを人殺しに育てるための、しかもあの地獄には職員や経営者もいて。ああね、何も知らない方が良かった。グルーミーウッド個人の悪事が警察によって暴かれた。スミス氏は調査への、あ、捜査への協力により表彰された。うん、子供たちは殺さなかったから逮捕はされないっていうのがグッドエンディングっぽいですね、今回。うん、全く助けてないからね。はい、こっちがグッドエンディングみたいですね。だから子供たちを殺してたらスミスは逮捕されるのがバッドエンディングで、まあ表彰されてるね、捜査に協力したってことで、これがグッドエンディングみたいです。まあどっちも、うん、後味が悪い感じですよね。はい、というところでね、通ダーク、これにて完結とさせていただきます。長い間ね、ご視聴していただいてありがとうございました。なんかラストは結構あっけなかった感じですね。うん、そして最後のあの真ん中の子供がすごい気になるんだけど、なんですかね。はい、それではね、改めてご視聴ありがとうございました。2ダークも終わったんで、この次からはですね、またちょっとソフトが、とあるソフトが出たんで、まあ、そちらを進めていければなと思っています。新しい、ゲームですね、突入ですね。はい、それではね、島津でした。これで失礼させていただきます。ではでは。